どうも皆さん、坂大です。坂大です。ということでね、今日も釣りにやってきました。イエーイ、釣りだぜ釣りだぜ。いや、皆さん魚釣ってますかねえ。前回ですね、私夜釣りでルアーで魚を釣ることができたということで、今回は餌で魚を狙ってみたいと思います。餌です、餌。まあ浮き釣りで、流してみて、何が釣れるかやってみようかなと思っています。いやー、前回も釣れたんで今回も釣れるんじゃないかなとは思っているんですけど、やっぱりね、まだまだ水温が低いですから、どうかなと思いながら頑張ってみたいと思います。それでは皆さん、最後までご覧ください。浮きがシュッスポーン、そして俺もスポーン、あ、いなくなっちゃダメ、スポーンということで頑張りましょう。何がということでやわかりませんが、行きましょう。レッツポアッソン、勢いだけ。では仕掛けの紹介です。磯竿のね、これはサンゴなんですけども、ちょっと太めの竿に、それからスピニングリール、そしてこちら電球機ですね。電球機で、さらにですね、一番下にメバルの8号の針を使ってます。棚はだいたい、そうだな、今、5メーターぐらいかな。ここで皆さんに魚大クイズ。はい、さあ今回餌、アオムシとシラサエビを持ってきました。釣れるのはどっちかな。正解はこの後見ればわかる。最後まで見て。じゃあまずはアオムシから行ってみたいと思います。レッツゴー。 OK、 絡んでる、もうすでに絡んでる。始まる前から絡んでるやん。どういうこと？まだ何もしてない。めっちゃ絡んでる。最悪。なんで？もう勘弁してくださいよ、もう。よし。よし。よし。はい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 。はい。OK。OK か？OK かな？オッケー、できた、準備。よっしゃ、はいはい。じゃあ行きましょう、スタート。じゃあ頭をつけて。わお、結構流れてるな、予想以上。ほい、思ったより流れてる。あとはもうゆっくりと浮きを流していくだけですね。ほんまや、ええカサゴじゃな。
よし、おお釣れました、カサゴやりました、ワッソーン、浮き釣りでカサゴゲット、イエイ、アオムシでした、やった、いや釣れた、いや釣れた、釣れた、よかった、ありがとうございます、イエーイ、深かったですよ、もうね10メーターぐらいかな、うん、もうちょっとあったかもしれない、10メーターから11メーターぐらいかな、深かったです、じゃじゃーん、ゲット、よっしゃ、よし、アオムシで1匹釣れたので、今度はじゃじゃーん、こちらシラサエビを使って釣ってみたいと思います、果たして釣れるんでしょうか、深いんだ棚が、とにかく、エビ2個漬け、ちょっと風が強いんで、エビ2個漬け、これでやってみましょう、風強いわ、本当に風強いですね、沈んだ？沈んだ。うわ、切った。お、切った。釣れた。おいしい。よいしょよいしょよいしょ。はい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 。おお。はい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 。いや。釣れましたー。カサゴ、いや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 、釣れましたね、バッソーン、ゲット、よっしゃ、いやー、これシラサエビでしたよ、2個掛け、いいですね、食いますね、いるところに流せば食う、素晴らしい、やった、釣れた、浮きが沈みました、釣り終了しました、いやー、なんとか釣ることができました、よかった、で今回なんですけども、アオムシとシラサどっちが釣れるでしょうかというね問題を皆さんに出しましたが、正解はどっちも釣れるでした、しかもアオムシも1匹シラサも1匹というね結果になりました、いやとにかく楽しかったです、釣れてよかった、でもねこういう検証をどんどんねこれからもやっていきたいと思いますので、皆さんまた楽しみにしておいてください、ではチャンネル登録高評価お願いします、それじゃあまたね、バイバーイバイビー